自由研究でさ、出来すぎは昔の飛行船を調べたんだ。60階建てのビルよりも大きくて、中にレストランもあったんだって。だからいや、スネ夫は夏休み世界最大の観覧車に乗ったんだ。高さが170メートルもあって30分かけて一周するんだって。で、そうだ、こんなのがあったら楽しいだろうな。これをここにつけて、上の方にはこんなのを。夏休みの宿題が終わらず先生に叱られたのは誰だ。でも今日はドラえもんの誕生日だし、こんなのでパーティーをしたら楽しいかなって。ポルゴンの首。石に宿題が終わるまでそのまま机に向かっているんだね。こんな状態で誕生日を祝ってもらってもちっても嬉しくない。本当にのび太くんはいつも宿題後回しにしてます。こんなこともあろうかと隠しておいたんだ、スペアポケット。秘密道具を使えば宿題なんてあっという間に。こんなんじゃなくて、これはまったく油断も隙もありゃしない。いつの間にスペアポケットなんて、そういうことだけはちっかりやんだから。一つ残ってた。なんて道具だろうこれ。何か使えるかな。こんなの何の役にも立たないよ。もうなんで宿題なんて。スラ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 。何これ。いや全然やってない。さあ楽しんでいきなさい。そうそう、金をたくさん使うのも忘れないようにな。ジェスター様、なんだこれは。アトラクションのすべてが空の上で楽しめる飛行船と遊園地を融合させた飛行船遊園地です。作っているのはコニーパークの跡取り娘だそうで。コニーパーク？さて何だったかな。だがいい匂いがする。我がジェスターランドにそれを加えれば今まで以上に客、いや金が呼べるぞ。行き先はどうやら21世紀のようです。21世紀？それは好都合。あれから1年、ようやくノビーヌさんに完成した姿を見せられるわ。
やりすぎだよ。というわけだから今日は遊びに来るなよ。残念、せっかくケーキを焼いたのに。ケーキ？じゃあまた今度。ちょっとよそ見しない。あれ見て、飛行船。珍しい形だね。でもどこかで見たような。こっちに来る。まさかぶつかるなんてことは。それはないや。そうだよね。やだな、ドラえもん。のび太くんこそ変なこと言わないでよ。でもあれ死ぬかと思った。のびのび犬さんね。は？ようやく会えたわ。21世紀の大天才様。大天才？誰？知らないよ。これあなたのノートでしょ。ずいぶん探しちゃった。のび犬さんっていうくらいだから犬が好きなのかと思ってたけど、飼ってるのはタヌキなのね。僕はタヌキじゃない。のび太、なんなの上のあれは。ママ、あれは。いいからすぐにどけなさい。のび太。本当にあなたたちはいつもいや、やりたい放題ちょっと間違えちゃって。近所迷惑でしょ。おでっけー。行ってみようぜ。これをのび太くんが？そうなの。すごいでしょ、この設計図。とにかく大胆で、それでいてどこか繊細で、これほどの才能の持ち主は22世紀にだってそうはいないわ。だから名前もあなたにちなんでのびドッグパークにしたんだけど。のび犬。すみません。そもそもどうやってノートを書いたのか全く記憶にないんだ。これで頭を叩いたところまでは覚えてるんだけど。また勝手に。おーい。のび太さん、ドラちゃん。静香ちゃん、みんな。おいのび太、なんなんだよこりゃ。飛行船遊園地だよ。この人が作ったんだ。この設計図があったからよ。あなたは21世紀最高の天才だわ。天才だなんてそんな。のび太が天才。のび太さん、その人は？そうだ、名前を聞いてなかったね。ああ、いけない。改めまして、私の名前はコニーよ。僕はのびのび太。こっちが静香ちゃん。それからジャイアンにスネ夫。あとドラえもん。そうか、わかったぞ。確かにそのノートはのび太くんが書いたんだ。ただしこれで指したものはあべこべになるんだ。つまりこれで頭を指したのび太くんは最高の天才のあべこべで。いやー、最低のバカ。でも、この絵はアベコンベを使う前に描いたものじゃないかしら。それがどうかしたの？私が最初に驚いたのはこの発想よ。学校の成績なんて関係ないわ。のび太の人を楽しませる才能は本物よ。バカじゃなきゃ思いつかないことを天才の頭脳が可能にしたわけか。それ褒めてるの？それともどっち？この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。飛び出す箱
乗って。のび太たちが初めてのお客さんよ。帰ったら本当に宿題をやるんだろうね。明日は日曜日だし、静香ちゃんも手伝ってくれるんだ。ねまったく。あら、お人形。誰かの落とし物かしら。静か、何してるの？早く。ごめんなさい。なんだ、どこにも書いてねえだよ。最高じゃない。やっほー。静香ちゃん、2階にジャグジーもあるって。本当？ここが操縦席か。ああ、こっちがこう。基本はオート操作なんだけど、最初だけなぜかあやとりなの。頭脳はあべこべでも趣味や性格はのび太くんってことか。はあ、また間違ってまった。貸して。はい。さぞ、はい、飛行あれま。やっぱり天才だわ。船。いやー、それほどでも。あやとりはね。それじゃあ行くよ。飛行船遊園地のびドッグパーク。テイクオフ。飛行船はゆっくり飛べるし、音も静かだから景色を楽しむには最高だよ。優雅ね。それではいよいよ開園します。何これ。こんな遊園地初めて見た。風が気持ちいいわ。まさに天丼の遊園地だな。天空ね。メリーゴーランド。お子邪魔かよ。のび太にはちょうどいいんじゃない。そう言わずにあなたたちも乗ってみて。驚くわよ。すっげえ。素敵。夢の世界にいるみたい。空の上ならではだね。ねえ、非常用の接続ハッチはどこにあるんだっけ？はい、忘れちまったのか。奥のジャグジーの真下だべ。自分で作っといて何さ言ってんだかな。そうだったわね。よっしゃ、次。あれ、ごめんなさい。どういうわけかどら焼きが出てこないの。学士。もうダメ。次はあれに乗ろうぜ。のび太くんはちょっと休憩。絶叫系の乗り物は苦手で。自分で考えたくせに。
行性遊園地は最高だよ。よかった。実はここにあるアトラクションのほとんどはうちの遊園地にあったものなの。それをのび太の設計図に合わせて改造して組み込んだのよ。へえ、コニーのうちは遊園地なんだ。そうなの。コニーパークって言ってね、亡くなったパパとママが作ったの。いろいろな乗り物があって毎日たくさんのお客さんが来てくれたわ。パパもママもお客さんもみんな笑顔で。コニー、それを私が継いだんだけど、ある時から急にお客さんが減ってしまって閉鎖することになってしまったの。だからもう一度ここにお客さんを呼ぶのが私の夢。さあ、じゃあ名前もコニーパークにした方がいいよ。けどこれはあなたの設計で。パパとママの思い出が詰まってるんでしょ。それに今の名前はのび犬。ちょっと間違えただけだろ。のびどっこ。あ、また言った。ひどいよドラえもん。いや、ごめんごめん。ありがとはい、現在山岳地を飛行中。この辺りなら多少の騒動を起こしても差し支えないかと。分かった。すぐに準備を始めろ。うわー、次はあれに乗ろう。ドラえもん観覧車好きだもんね。う。ごめんなさい、観覧車は動かないの。どうして？ちょっとついてきて。ここまではご覧のスポンサーの提供でお送りしました。なんだね。あれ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 、ああ、もうめんどくせえ。いい眺めだわ。あら、バジーちゃおいおめえ、何してるんだ。あら、かわいい。新しいお客さんかしら。ジェスター様、お待たせいたしました。ご苦労。何する気だべ。いい匂いだ。着いたよ。ここは遊園地の制御をしている部屋よ。すべてのアトラクションがここでコントロールされているの。へえ。でもさっきの観覧車みたいに暗証番号とパスワードがわからなくて動かせてないものがあるの。暗証番号？のび太くんが考えたんだろ。覚えてないの？パスワードね。わかるの？まったく。設計図によると、飛行船に万が一のことがあったら観覧車をフルパワーで回すようにって書いてあるんだけど。へえ、すごいね。こうなったらもう一度アベコンベで。
あれ？角度が違うのかな。こんな感じ。人の顔で遊ぶな。ごめんなさい。天才は偶然だったんだね。腹の立つ言い方だな。何？これはコネヘルダか。コウスケ、どうしたの？大変だ。飛行船遊園地が乗っ取られて。あらどうも嫌な匂いがすると思えば。なんであいつがここに？あいつ？捕まえろ！逃げろよ、ついてきて。小娘が。どうなってるの？そういえばこのエリアはほとんどバルーンでできてるんだった。慌ててたから忘れちゃってた。知らなかったな。おいおい。うわ、また来た。こっちよ。しつこいな。まだ捕まえられんのか。役立たずどもが。プテラはどうした？何をしておるのだ。あれはジェスターランドの連中よ。ジェスターランドってジェスターランド？22世紀にある遊園地の？ええ。それがどうして？社長のジェスターは金儲けのためなら何でもする男なの。人のアイデアを盗んだり、ライバルとなる遊園地の悪い噂を流したり。本当はうちの遊園地もそれでお客さんが来なくなったの。パパもママもそのせいで。そんなひどい。飛行船遊園地を乗っ取ってもこの時代なら警察に見つかる可能性はかなり低い。私がのび太に会いに過去に来るタイミングを狙っていたんだわ。そんな奴にコニーパークは渡せないよ。ドラミに連絡してタイムパトロールに来てもらおう。もしもし。お誕生日おめでとう。ちょっと外出してるからのび太さんの宿題が終わったらまた電話してね。メッセージはピーッと鳴ってからお願いします。間の悪い妹だ。遊園地に出れば非常電話があるわ。そこへ行きましょう。でもあちこち敵だらけなのにどうやって？大丈夫。私に考えがあるわ。どきなさい。さもないと。待ってよコニー。すごい剣幕。コニーってとってもさあ僕たちも急ごう。そうだね。こけおろし爆弾。今よ。もしもし。もしもし。ダメ、ここも繋がらない。誰か助けて。イボなしバンジージャンプなんて嫌だよ。スネ夫。間に合わない。
よかったもう心配かけないでよ。ありがとう。いやそんなちょっと苦しい、ちょっとそんな苦しいって騙された。くそ罠だったのね。チェックメイト。私の遊園地をどうするつもり？こんなものがオープンした日にはうちのお客様が全部取られてしまうんじゃないかと夜も落ちよし眠れないんだ。でもこの遊園地に喜んでお金を使ってくれる子供たちのことを思うと壊すわけにもいかない。後で絶対ぶっ飛ばす。私は何よりもまずお客様を第一に考えている。なぜならばお客様の大切なお金は私の大切なお金と言ってもいいからだ。そこでだお嬢さん、一つ私から提案なんだが、この遊園地は私に譲ってくれないかね。君のパパみたいに。チェスター様。おお、ご無事でしたか。チェスター様。チェスター様。びっくりした。ドラえもん早くしてくれ。よし取れた。あいつだけは許せねえ。なんだべ。スピードが上がってる。何かおかしい。あれまおい、あれを見ろ。どうなってるのドラえもん。僕に言われても。私とにかく操縦室に戻って何とかしてみるわ。コニー、僕たちも行こう。邪魔しないで。どいて。あんたに構っている時間はないの。あの野郎また。帰る。お待ちください、チェスター様。なんだあいつ。そう。こうしちゃいられないわ。急ごう。お腹すいたママ。あれ、みんなは？置いてかないで。ここからはバンダイとご覧のスポンサーの提供でお送りします。やっぱりさっきの雷のせいだわ。メインエンジンの回転数がどんどん上がってる。そんな。設計上は落雷で故障することなんてないはずなんだけど。だどもう現実問題、あちこち壊れてよ手がつけられねえだ。やっぱりこれも例の暗証番号とパスワード。
だな。ごめんなさい。仕方ないよ。そうよ、のび太のせいじゃないわ。さあゴンスケも手伝って。いや、そりゃ構わねえけどよ、コニー。おめえたちその前に忘れてることあんべよ。早く出せプテラ、早く。飛行船遊園地はいらん、必要ない。しかしここまでにかなりの経費が。やかましい。このジェスター様に何かあれば金庫の金が泣くことになるのだ。わしはわしの金出しのために無事に帰らねばならんのだ。さっさと出せ。かしこまりました。それではピエロたちを収容後。違う。ピエロどもは全て廃棄だ。ひどいよみんな。のび太のノート。ああ、こんなに濡れちゃって。修理にいくらかかるかもわからんし、重量がかさめば燃料代もバカにならん。なら全て買い替えた方が安上がりだ。どうせあのポンコツ飛行船制御不能で墜落するのが関の山だろう。まとめてスクラップになってもらえば一石二鳥。あれなんだ。わしは金にならんことは一切やらん。分かったなプテラ。さあ帰って新しい金儲けだ。なんださあ。うわあ、コントロールが効きません。なんだと。このままでは墜落します。なんとかしろ。なんとかしろと言われても。顔を変えてもなんともならんわ。ジェスター様。ダメ、メインエンジンの出力が一向に下がらない。むしろ加速してる。ゴンスケ、そっちは。ダメだ。曲がらねえ、止まらねえ。ああ、もうお手上げだべ。簡単に諦めないで。コニお、コニー、メルベー。嵐さんの剣道。7、6、5、4、3、2、1。抜けただ。ダメだわ。山だ。このまま行けばあと何分もしないうちに衝突しちまってこっぱめずんだ。そんな。おいドラえもん、今すぐ何とかしやがれ。しねえとぶっ飛ばすぞ。やめてたけしさん。ドラえもん、みんなすぐに脱出して。ゴンスケの言う通り、もう時間がないわ。ドラえもん、タケコプターは人数分ある？非常用ハッチが開いたままのはずだから、そこから出るといいわ。コニーは？この遊園地は私の宝物なの。コニー、私には見捨てられない。だってパパとママからの最後のプレゼントだもの。さあ急いで。僕も残るよ。俺様も手伝うぜ。私も役に立てるかしら。僕はこの飛行船を設計した21世紀最高の天才だよ。覚えてないのは残念だけど。のび太、みんな。よし、それじゃあみんなでスネ夫。これ大事なものでし
しょ。ありがとう。お前今までどこに隠れてやがったんだよ。では改めてみんなでコニーパークを守ろう。のび太くんとしずかちゃんはあやとりで飛行船のコントロールを。スネ夫とジャイアンはここにあるものを使って飛行船を止める方法を考えて。僕とコニーは暗証番号とパスワードの解読を。違います。ダメ。僕がやってみるよ。行くぜ。よしやれスネ夫。オッケー。よしいいぞ。0点といえばのび太。違います。三段はしご044おしし画面。あっのび太さんのエッジ。スネ夫もっとパワーを上げろ。無茶だよ。これならどうだ。千年銀河。それもダメだな。おい急いで何かに捕まれ。コニーもう無理だ。オラが残るから早くみんなで脱出するだ。おい聞いてんのかコニー。パパ、ママ。ごめんなさい。私、遊園地を守れなかった。コニー待てよ。この遊園地は私の宝物なの。だってパパとママからの最後のプレゼントだもの。プレゼント。そうか。暗証番号は903。受け付けました。暗証番号が僕の誕生日ということは、これがそのためのプレゼントなら。パスワードは。でも今日はドラえもんの誕生日だし、こんなのでパーティーをしたら楽しいかなって。ドラえもん観覧車好きだもんね。これだ。お誕生日おめでとう。受け付けました。これより非常ブレーキを作動します。なんだ。すごい。おったまげた。でもスピードが落ちてない。間に合わない。ぶつかる。嘘。止まった。だよかった。怖かった。なんだこんな時に。はい、もしもし。もしもしお兄ちゃん、電話くれたでしょ。のび太さんの宿題が終わったのね。よかった。今からすぐ行くわ。待っててね。やっぱり間の悪い妹だ。お誕生日おめでとうか。素敵なパスワードね。のび太はきっとあなたのことが大好きなのね。のび太くんらしいよ。まったく。やっぱり帰っちゃうの？うん。あ、
これのび太のノート返さなきゃね。このノートのおかげで私はのび太やみんなと出会えた。最高の思い出ができたよ。ありがとう。ボロボロになっちゃったね。ごめんね。よかったらこれはコニーが持ってて。僕が見ても何書いてあるかわからないし。うん、わかった。待っててね、のび太。今度こそ完璧な飛行船遊園地に仕上げてみせるから。必ず遊びに行くね。新しいコニーパークに。うん、約束よ。うん。さあ行きましょう。みんなが待ってるわ。今日は暗くなるまで目いっぱい楽しみましょう。うん、そうだね。やっぱ最高。何度乗っても素敵ね。楽しいね。宿題はやるんだ。当然。お足元を気をつけてください。はい、ご乗船ありがとうございます。1周30分たったの500円です。お家に帰りたいよ。びっくりラッキーマンボ。みんな準備はいい？レッツダンス。ラッキーマンボ当ててみな。明日もいいことあるといいな。ラッキーマンボ出てきてね。青だぜ。次回のお話は本を開くと偉い人が出てくる飛び出す電気。俺様とベートーベンが奇跡のコラボレーション。曲名は運命。この番組はバンダイとご覧のスポンサーの提供でお送りしました。